皆様おはようございます、こんにちは、こんばんは。トッサン TV、 トッサンでございます。本日はですね、次期総理候補筆頭であります、菅義偉さんについてご紹介させていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。まさかの展開といいますかですね、安倍さんが体調不良ということで、辞任を表明いたしまして、菅さんが立候補を表明したことで一気にスポットライトがズバッと今当たっているわけでございますけれども、菅義偉さんご紹介していきたいと思います。生まれはですね1948年でございます。で、秋田県の、小勝町というところですね、秋田県小勝郡小勝町というところですが、現在はですね、こちら湯沢市の方にこう編入されて湯沢市の一部になっているということでございます。小勝町でございますね。はい。で、お父さんはですね、南満州で鉄道員をされていて、で、終戦とともに戻られてですね、農家、いちごですね。いちごの生産を始めて、自ら、いちご組合という組合を作られて、お亡くなりになるまでですね、その組合長をされていたという、非常にバイタリティのあるお父様で、ございます。で、菅さんの幼少期なんですけれども、お父さんのいちご農家がですね、それなりにうまくいっていたようで、ものすごいお金持ちというわけではなかったみたいですけれども、それなりに、裕福なといいますか、家庭であったと言われております。あまり口数の多い子供ではなかったみたいですけれども、自然とこう人が寄ってくるような人だったと。いうことが、いくつかのネットで書かれていましたけども、ただですね、家が裕福だった、貧しくなかったということで、ですけれども、一学年で2、3人ぐらいしか買えないですね、漫画を定期購入してたそうですね。こちらになります。冒険王という漫画雑誌でございますね。私の世代でいくと、やはりジャンプとかマガジンとかサンデーとか、そういう類のものであろうと思います。はい。この冒険をなんと一学年に 2,3 人しか買えなかった。しかもですね、菅さんのご実家というのは小学校からですね100メートルぐらいしか離れてないすごい近いところにあったということで、これが人が集まった要因ではなかろうかというふうに思います。ただ菅さんはですね、自分が先に読むんではなくて友達に先に読ませてあげてから夜自分が読むというようなことをした優しい少年だったとということでございます。また今の風貌からだとですね、なかなか想像もつかなかったんですけれども、なんとスポーツ万能ということでございまして、小学校の時にですね、相撲、野球、バスケ、陸上、スキーでそれぞれ、選手に選ばれまして、大会に出場しているということです。私も小学校の時というのは、個別に部活があるわけではなくて、その時期々に来ると選抜されてですね、練習して、市の大会に出るとかっていうことがありましたけど、そういう形式でいろんな種目をやられていたんだじゃないかなというふうに思います。はい。それでですね、小学校卒業して今度は中学校に上がるわけですけれども、中学校時代は野球部、サードで1番というですね、非常に栄誉ある、本当にスポーツが得意だったんだなというふうに思います。しかもですね、ネットによって打率なのか出塁率なのかっていうところは情報によって違うんですけれども、4割ぐらいあったと。これ打率だったらすごいんですけどね、出塁率で4割っていうことになると、打率でいくと3割ちょっとぐらいになるかなとは思うんですけれども、あったということでございます。独特なバッティングフォームでですね、監督コーチから注意をされるんですけれども、頑として変えなかった頑固者であったということでございます。そしてですね、この時代ですと高校進学率というのがそのままそんなに高くなくてですね、中学校学年120人いたみたいですけれども、そのうち60人はですね、卒業すると東京の方に集団就職をするような時代でございました。で、残り30人が家業を継いで、さらに残りの30人が高校に進学するということで、高校進学率はだいたい4分の1ぐらいであった時代だということでございます。で、今度は高校に進学するんですが、高校がなんとびっくりですね。一番近い高校に進んだんですけども、自宅から一番近い高校が片道2時間ということだったみたいでございます。この片道2時間というのは、いくらなんでも多分自転車歩きではなかったんじゃないかなと思うんですけれども、往復4時間ですね、の距離だったので、部活にも入らずに、
高校生活を送ったということでございます。で、高校生活が終わりますと、まあ、親戚がですね、どうやら教師が多かったみたいで、教師をやたら親戚に勧められると。で、自分の家では、お父ちゃんからですね、父親から家業を継げと、農業を勧められると。で、この両方ともが嫌だったので、東京に行けばなんか、面白いことでもあるんじゃないかということで、集団就職列車に乗り込みまして、家同然で上京すると。集団就職列車ですね。こういう感じだったみたいです。はい。私も愛知の片田舎から大学でこっちに出ましたけれども、もう希望しかなくて寂しいなんていう気持ちはこれっぽっちもありませんでしたが、人の親になってみるとですね、こういう別れというのはちょっと物が寂しいというか寂しい気持ちがするわけでございますけれども、まあまあ、とりも直さず東京の方に何とか出るわけでございます。そこで働いたのが板橋区、板橋区にある段ボール工場で働きましたが、わずか2ヶ月で退社をしてしまいます。しかもですね、後にこの東京に出てきて最初に働いたこの時をですね、一番思い出したくない青春だとどうやら言ってるみたいで、この段ボール工場で一体何があったのかっていう、ところなんですけれども、この2ヶ月で退社をしたのを経まして、やはり大学に行こうと、もう少し世の中を学ぼうということで、学費、受験費用や学費を貯めるために、築地で台車の引っ張るような仕事をしたりとか、夜はレストランで皿洗いとかしながらですね、受験勉強に重ねて2年間それでお金を貯めながら勉強をして、ついには法政大学に、合格するということでございます。これが1969年の4月でございます。ちょうど私の父親が卒業してちょっと経ったか卒業したぐらいですね。もう父親はちょっともう他界してしまったんですけれども、生きていたらですね、菅さんのことを、まあ、俺の後輩みたいな言い方をきっとしたんだろうな、なんていうふうにちょっと思い出したわけでございますけれども、で、大学時代はですね、やはり、家で同然で出てきていますので、おそらく お金の支援というのはほとんどもらってなかったんじゃないか、もしくは全くもらえてなかったんじゃないかなと思います。ガードマンや新聞社、カレー屋さんなどで食費と生活費を稼ぎながらの、苦学生生活であったということでございますが、そんな中でもですね、なんと空手部、部活に所属しておりまして、大連ですので大変厳しかったと思いますけれども、こちらで、空手3段まで、取得しております。空手剣道柔道というのは1段2段まで、初段と2段ぐらいまではまあ行くんですけれども、そっから先はなかなか行かないので、非常に頑張ってですね、これ集中して練習されたんじゃないかなというふうに、思います。はい。で、大学を卒業後なんですけれども、卒業したのが1973年の3月でございます。建電建設株式会社というところに就職しました。現在の株式会社ケーネスという会社さんでございますけれども、こちらも1年2年で辞めてしまいます。で、多分ですね、大きい会社の中で、まあ、終身雇用の時代ですけれども、サラリーマンとして一生生きるということがどうも肌に合わない、そういう気質だったんじゃないかと思いますけれども、この世の中を動かしているのは政治だと。なので、自分も世の中を動かすような仕事がしてみたいということで、法政大学に連絡を取りまして、法政出身の政治家を紹介してほしいということで、直談判をします。そして、とある秘書の方からですね、おこのぎ彦三郎さんという方を紹介されます。この方は、後にですね、通産大臣や建設大臣を歴任された方でございますけれども、この方の秘書を11年ですね、勤めまして、その11年勤めてる間に今の奥さんとも出会って、結婚されてるんですけれども、勤めまして、そして、1987年ですね、横浜市議会選挙に出馬をいたします。で、まあ、これだけ歴任をされた人の秘書ですから、公認がもらえてるかと思いきやですね、自民からの公認はもらえず、しかもですね、後援会長のなり手もいないような状況だったということで、孤立無援の戦いをしたということでございます。朝6時から夜9時まで1日300軒の家を回りですね、選挙までに3万軒という膨大なところを回って、自分へのですね、投票をお願いして回って、靴をなんと6足も履き潰したということでございますね。で、私もですね、自分の経験で、知り合いのですね、お父さんがちっちゃい町の町会議員に立候補して、それをお手伝いしたことがあるんですけれども、この
1日300件回るっていうのはもう神業だと思いますね。神業、まあ横浜だからできたのかもしれませんけれども、ものすごい疲れますね。はい。知らない人と何百人もこう声をかけてですね、頭を下げて回るっていうのは、ものすごい大変なので、すごかったなと思います。当選した時のお写真がこちらでございます。はい。長くなりますのでですね、政治家になるまでというところの紹介で、とどめておきたいなと思いますけれども、この方が、今やですね、次期総理大臣、内閣総理大臣の候補、今筆頭ということでございます。おそらく、今のニュースを見ている限りですね、菅内閣が誕生するんじゃないかというふうに思われますけれども、内閣総理大臣としてですね、ぜひその安全保障面でも期待をして、ウォッチさせていただきたいなというふうに思います。本日は菅義偉さんのご紹介でございました。ありがとうございました。